こう2009年にダルビッシュさんが最後スライダーで空振りさせていただいた、だからスライダー選んだのってよく聞かれるんですけど、僕そういうことは全くなくて、あの場の雰囲気と、まあ、3-2 までいったカウントの組み立て方と、まあ、いろいろ考えて、まあ、状況も考えて、スライダーが一番ベストな選択なんじゃないかと自分の中で考えて選択したので、まあ、結果的にその球が、素晴らしいベストピッチになって、ああいうふうに三振になって、くれたのが良かったですね。今思うと、よく自分でも取ったなと思います。一度もブルペンで受けてないし、球筋も見てない中で最初の5球でよく自分でもアジャストできたかなって思います。でも当時とかその時はやっぱりアドレナリンも出てるし、もう必死にボールをこうなんとか呼吸しようと思ったので、その一心でこう受けてたんで、まあ、なので受けれたと思いますけど、